ロデューサー、聞きました。今度みんなで和服を着て撮影のお仕事あるって、それは本当ですか？だあ、みんなと一緒に同じ服を着るお仕事いいですね。アーニャはソロのお仕事多いですから。和服着ることもあまりないですね。この前の巫女さんの服くらいトラディショナルでいいですね。ロシアにもサラファンという服あります。グランマが着ていました。和服はママのグランマなら着てたかな。だからアーニャも着られるの楽しみです。けど一つ心配なことあります。和服似合うでしょうか？プロデューサー、着こなすためにどうしたらいいですか？アーニャ似合わないのは困りますね。アーニャも半分は日本人ですから、ちゃんと着られるように頑張りますね。あ、プロデューサー、今はプロデューサーではなくてお客様です。アーニャもアイドルだけど、今はゴルニチナやメイドさんですよ。撮影の途中ですけど、休憩の時間だからアーニャがお客様のプロデューサーにサービスしますね。うん、これは決まりです。ほら、衣装も大正時代風ですね。和服にエプロン、とっても可愛いと思います。似合ってますか？どう、大正ロマンというのですね。昔の時代を懐かしく思うのは素敵なことですね。この服着る前は似合うかなと思っていました。けど着てみたら気にするのはおかしいと思いました。アーニャ、外見はロシアっぽいと言われます。けど心は日本のアイドルです。アイドルはどんな服でも似合うようにするお仕事ですね。プロデューサーがくれたこの大正ロマンの衣装はアーニャだけの服です。だからきっと似合うって言ってもらえますね、プロデューサー。